はい、本日はアンダースロジックご参加いただきありがとうございました。こちらこそありがとうございました。はい、岡本さんにもアンダースローに関する質問をしていきたいと思います。はい、はい、まず、まあ、定番な質問なんですけど、はい、岡本さんがアンダースローに興味を持ったきっかけ、なろうと思ったきっかけっていうのを教えていただければと思います。はい、最初はそのもう僕も草野球から実際始めたんですけども、はい、まあ、その時に、まあ、ポジションがなかった、ちょっと慣れる人がいなくて、まあ、最初ピッチャーやって、はい、でもちろん最初はまあどうしても上から掘ってたんですけど、はい、まあ、周りの相手チームとかがみんなもやっぱ上慣れで、で背も高くて、はい、でボールも速いし変化量も曲がるし、はい、で、まあ、これじゃあちょっと太刀打ちできないなと思って、うん、じゃあなんとかその武器になるものないだろうかと。でボールも僕そんな速くなかったんで、はい、その時まあ遅い球でなんとかできんかなっていうので、いろいろまあネットとかまあ調べて当時見てた時に、はい、まあ、アンダースローピッチャーで平均110キロ120キロぐらい相手バッターがどんどん空振りしたり、はい、まあ、まあちょっとメンポップぐらい上げたりしてたんで、はい、まあ、そこで最初やっぱもうちょっとなんていうか画流なんですけど下慣れしたっていうのがきっかけですね。なるほど。じゃあまず最初にアンダースローに取り組んだときは何を参考に始めた形ですか？もう自分の想像で。最初は動画を多分見てて、当時、まあ、阪神で活躍されてたエースが川尻哲郎さん、哲郎さんですかね、はい、とか、あとは、まあ、それより昔やったの小林、まあ、さんとか、はい、結構当時のあの動画とか何回かこうゆっくり見ながら、はい、まあ、やってみたんですけど、まあ、そうですね、参考にしたのは多分最初は川尻さんじゃないかな。あ、なるほど。で多分高校大学以来は多分一番、まあ、YouTube 見てた時にいろいろなその参考にしながら外物も見ようまでで、はい、なんですけどやっぱりいざやるとこんな難しいなっていうのがありますよね。はい、はい、ちなみになんですけど、はい、あのこの YouTube、はいはい、アンダースローの情報を発信してるんですけど、はいはい、まあ、それをちょっと見て、はいはい、ご参加いただいたっていうですです、はい、ことなんですけど、はい、アンダースローに挑戦して、はい、まあ、いつもこの練習、はい、こういう練習をご自宅でやられてるみたいな、はいはい、そういうのってあります？片足でこうちょっとしゃがんだり立ったりとか、はい、あとはその本当このバットなんですけど、こう持ってこう、体重移動ですかね、はい、この練習はしてたんですけども、はい、まあ、やり方もそんなに、まあ、動画で見よう見まねだったんで、はい、まあ、ちょっと一応やってはいたんですけど、まあ、実際今日やってみて、はい、あ、かなりきついなもうね、ありますねそれは。私もあの見本でやるんですけどきついです。ですよね、もう汗だくでやってはったんで、もう、あ、これぐらいやらなダメなんだなって、すごい、はい、これがもう普通にできるぐらいになってほしいなと思います、はい、じゃあ、 あの最後に、はい、まあ、あのこうやって軟式野球をやられていて、はい、でアンダースローに挑戦する、はい、まあ、マウンドに今後上がってバッターと対戦したりとかっていう機会が増えてくると思うんですけど、はい、アンダースローでそのチームの中で目指す姿みたいなのってありますか？そうですね、もう、まあ、いつになるか分かんないですけども、チームで、まあ、アンダースローイコール僕みたいな、この名前が出てくるとアンダースローというやっぱイコールになるじゃないですか、はい、なりますね、やっぱそうなれると、これ多分アンダースローとして認めてもらえるのじゃないかなっていうので、はい、そう僕もなりたいなっていつか思います、はい、じゃあもうアンダースローを磨いてチームの中で、はい、岡本さんイコールアンダースローっていう風になりたいなと、はい、ぜひともなっていただきたいなと思います、はい、ドリームドア、本日は本当に遠いところからお越しいただきありがとうございました。あ、こちらこそも長い時間ありがとうございました。いえ、まあ、またいつでも本当に機会があれば、はいはい、寄っていただければなと思うので、はい、また連絡ください。はい、よろしくお願いします、はい、本日どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。ドリームドアの室内練習場は JR 金町駅南口から歩いて10分のところにあります。下町風情ある町並みを抜けていくと左側に緑色の看板が見えてきます。はい、こちらがドリームドアの室内練習場です。中に入ると鮮やかな人工芝が広がっています。設備も最高です。またドリームドアではアントラーグローブを販売しています。特徴としてアントラーの職人はコンピューターミシンを使用しておりません。すべて職人の手足の微妙な感覚で製作しており、一つ一つに職人をはじめ設計者も含めた心のこもったグローブとなっています。基本的にオーダーのみの販売となっており、価格が4万5000円からとリーズナブルなのも魅力です。
興味のある方はぜひお気軽にお問い合わせください。それではまたご会いしましょう。